俺の〇〇の話をね、しないといけないからね。おう、してくれよ。過去一強運だった話をちょっとしたいんですけど。へえ。僕、生まれてこの方って嘘になっちゃうんですけど、抽選とかに、なんかその、はい、そう、グッて、それだけだよ。いいよ、お前突っ込んでくんだよ。はい。笑っちゃうだろうがよ。お前の突っ込み面白いからさ、笑っちゃうんで。早すぎだろ、お前。なんかなかなかね、例えばサイングッズとか、なんか、うん、そういう本当に限られた人しか当たらないような抽選に、うん、今まで当たったことがなくて、当たったとしても、はい、小学校の頃のデンジャラス爺さんっていう漫画を描いてる、ソヤマさんのサインが当たったぐらいしかなかったんですよ、今まで。ソヤマさんのサインぐらいしか当たったことなかったんですけど、僕。はい、タルカスの時にですね、スノーズとレインズで抽選会みたいなのができるんですよ。はい。で、まあ、1人1回ずつその会員証を通すことで抽選、なんかレシートみたいなのが出てきて、当たり外れみたいなのがあって、はい、一番いいと、ミート&グリートっつって、ライブ後にセカオに会えるみたいな、はいはいはい、得点があったと。おで、その時に、まあ、それとはまた別で、ガチャガチャがありまして、はい、ちょうどね、その、なんでメンバーのなんかちょっと、ソニックさんのイラストでデフォルカしたストラップみたいなやつを1個500円で回せるガチャガチャがあって、はい、その中に当たりとかシークレットで、トワイライトシティの逆襲のピエロの格好したラブさんがいるんですよ、はいはい、これ本当になかなか当たらなくて、メルカリ相場で9000円ぐらいいくようなマジレアものなんですけど、はいはい、その日ですね、僕なんとガチャガチャ一発目でそのラブを当てたのと、スノーズレイズの抽選会で、ね、今までそういうのもそれまでも何回も別のライブでも やってきたんですけど、全部外れやったんですけど、その時だけ当たったんですよ、はいはい、なんかビビビビって言って外れの時はそのまま出ちゃうんですけど、はいはい、ビビビビって出た後になんかスタッフがカラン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 みたいに鳴らして、おちょっと俺びっくりしちゃって、おミート&グリートやーって叫んじゃったんですよ。おそしたら、ミートアンドグリートじゃなくて、普通にグッズにサインが入ってて、当たった。それにしても、こんなに、こんなに、いろいろとラッキーなことが起きることはなかったんで、自分で上げて落とすタイプなのね。はい、ミートアンドグリートっていう、っていう話あるんで、はい、やっぱね、ライブ会場でそれ何が起こるか分かんないんでね、そういうとこも面白いかなっていう。感じですね、今はちょっとそういう抽選企画やってないような気がするんですけど、最近、はいはいはい、っていう話、うん、でも叫んじゃったんですよ、やっぱね、もうね、なんかなかなかレシート出てきて、今までね、なんかはい参加賞ですみたいな感じだったからさ、うん、ね、レシート出てきてカランカランってやられたら、もう俺ミート&グリートと思うじゃないですか、で俺ミート&グリートやーって叫んだら、本当に、うん、あ、おめでとうございますって言って、違いますけどってなってちゃいますと、そう、お客さんちゃいますね。当たりは当たりですか。はいはい。当たりは当たりですか。うん。そうなんですよ。なるほど。ないなぁ、そんな面白い経験できていいっすね。いや、絶対なんかあるだろ。面白い経験？うん。面白い経験か。まあでも、インソムで、インソムで、まあご存知の方多いと思うんですけど、インソムで僕はまあユーキャンという方と一緒にバッグをかぶって、あ、コインがあと1枚欲しいですね、ありますかね、やばい切れちゃう、切れたら終わりですよね、これ。あーあーあ、ありがとう、ありがとう、よかった、ありがとうございます、ありがとうございます。まあそのインソムニアトレインで僕とユーキャンはまあバッグの仮装をしていったわけですよ。はい。で、まあね、結構いろんな人と写真撮って、なんか長蛇の列ができたりもして、まあちょっと天狗になっちゃってね、会場を歩き回ってね。はい。僕はなんかね、スタッフにマークされたよね。会場スタッフに。あ、そうなの？なんか、あれスタッフ間でもなんかそのさ、やっぱバイトとさ、ちゃんとした人がいるじゃん、責任者が。なんかバイトだとやっぱ、はいはいはい、え、あれ本物のスタッフじゃないですよねみたいな、
だから俺たちのことはそのセカオワで、実はその人たちは知らないけど、そのバクをいるから、あの人たちがもしかしたら出て行ってなんかファンサービスしてんのかなみたいな、なんか疑惑を一瞬立てられて、なんか何人かでめっちゃ見張られてたけどとか、あとはまあインソムニアトレインで僕はねテレビのインタビューを受けましたよね。ね、あれ一番面白いじゃん。まあ確かに一番。食べづらくないですかだっけ。うん、それ食べづらくないですか。いやこれで食べることは想定してなかったですね。つって。そう、ちゃんとボケてんだよやっぱ笑いよね、うんうん。食べづらくないですか。当たり前だろ。おめえらがちゅ、あれね、僕はねバッグを外して食べてたんですよラーメンを。でバッグを外してラーメン食べてたのに、なんか取りたいんでバッグつけてくださいっつって、でつけて食ってたら食べづらくないですかって、なんやお前と思って、あ、いや言ってることやばいやろこいつらと思って、なんか嫌味も嫌味も込めて、いやこれで食べることは想定しなかったですって言って、滑らんな滑らんな、それはそうなんだよ。食ってたらさ、いや俺がマジで食ってたらね、隣の女の子になんか中ジムのラーメンどうですかみたいなこと言ってて、なんか中ジム最高みたいなやってて、うん、おーみたいな、もうやってんねつって食ってたら、なんかそのカメラマンの後ろにいたなんかディレクターかなんかわかんないけど、こっちこっちこっちみたいな、一生懸命俺たちの方向でこれ何作ったんですかみたいな、つって、ってすごいつって、ちょっとリポーター、あれじゃあ次これ撮るからっつって、なんかもうなんか勝手に始まってて、もうなんか、であなたこれ被ってもらってっつって、もうなんかそう、これ被ってもらっていいですかっつって、でこれジップなんですけどっつって、なんかもうそう、あれはねめちゃめちゃやらせですよね本当に。被って食ってなかったからね全然本当に。いやでもあれで結果面白い、なんかちゃんと面白いオチになってたから、さすがだよ。演出的にはやっぱ面白いね。はい、あれは僕ですね、一番面白かったもん、あのシーンが。やっぱなんか笑いとかないさ、朝のニュースのセカンドライブの話が絶対笑いとかないのにさ、唯一ね、あの、ふふってさせてくれたのがお前だから、やっぱあれはね、面白かったよ。うん、面白かった、あれは。まあ、あ、でもね、あれはね、ちゃんとメンバーも見てくれたんじゃないかと思ってるんで、ちゃんとね、はい、認識はされてると思います。はい。ちょっとジップポーズしまっていいですか、今。ジップって言いながら、あ、じゃあの BGM 言ってもらっていいですか。どうやって言うんだよ、もう全然俺見てないからわかんないよもう。意味がわからんやろ。なんだっけ、俺もテレビ見ない子なんだよね実は。ジップって言ってもらっていいですか、あの出演者っぽい感じの言い方で。せーの、ジップ。ちょこっと出ただけなのに。ふざけんな。ちょこっと出ただけなのに、なんかインタビュー受けたやつみたいになってる。ああ、すいませんね。いやいやいや、ちょこっと出ただけっつっても。あいつら俺たちがいなかったらね、やっぱね、オチがなかったわけですから、感謝してほしいよね。なんだろうね、ライブの今までのそういう思い出で言うと、まあそうやってジップとかに取り上げられたのも面白かったけど、なんだろうな、なんかある?面白かったでしょ。トラブったとかさ。あ、でも、あ、全然違うわ。全然違った。おう。ない、トラブルはないかな。うん、全然違うトラブル思い出しちゃった。トラブルね。いや、俺も基本的には。トラブった。ラ
ライブ会場思い出。まあでも結構今までなんかそのライブ演出でなんかさ、そのライブ演出側がトラブったっていうと、っていうのも結構あるじゃん。そのほの森っていうとスターライトパレードがなんか永遠になんかあのイントロがずっとリピートしてなんか始まらないみたいな、アンコールか、アンコールスターライトパレードずっとイントロ流れて始まんないとか、東京ファンタジーではラブのパソコン止まっちゃってスターライトパレードなんかそのラブさんなしでやるみたいなとか、チキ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 チみたいなね、そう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 、なんかそれもそれが止まっちゃうとか、なんか結構そういうトラブルにはね、実際ああいう大きいトラブルは大体行ってる公園でなんかやってる。要はあの水回りがすごかった時のライブはよく事故ってたね。うん。ウォータースクリーンの。そうとかなんか、そう一旦やめようとかなんか、結構そういうの。ああ、深瀬さん落ちたライブそれだけは行ってなかったんだよね。これね、それ見たかった。落ちたらしいね。写真が面白いよな、マジで。うん。まあ、あれは本人がネタにしてるから、笑い話だよ、うん。うん。しっかり落ちてるもんな。うん。まあ、思い出はいっぱいあるけどさ。なんだろう、でもやっぱ一番良かったの。でもやっぱ富士急って一回は言っときたいよね、セカワのライブで。うん。セカワのライブでの富士急って全然やっぱ。ほの森、ね、ほの森東京ファンタジーインソムで行ってきたけど。やっぱあそこだけはちょっと迫力というか、なんかやっぱ音の響きも全然違うし、野外の中でも。すごいいい場所なんで、なんか今後あったら絶対富士急は行ってほしいな。うん。いや、もうどうだろうね。もう、その時はそうだったかもしれないけど、もうそうでもないんじゃない？ライブ一番してるわけじゃないんじゃない？っていうなんかそのライブのなんか思い出を語れって言われても、なんか今日俺も今日の夕方いきなり見たそのテーマで何もね思い出せなかったよ割と。ああ、まあでもね、ジップの話面白かったんで、実家おらえということでね、うん、はい、まあ、なんか面白い話がある人はぜひクラブファンタジーにお便りを、うん、はい、はい、ぜひお便りを。まあ最近全然ほんと来ないんだよお便り、マジいい加減にしてもらいたい、うん、いい加減にしてもらいたい、うん、あーでもね面白い。まあね、なんかこれ個人的に面白いとかはいっぱいある。なんかそのみんなが聞いて面白くはないけど、なんか明らかにライブ録音なんかこいつビデオ回してんなみたいなやつがいたら、なんか俺は、はい、まあ、普段ライブ一眼持ってって、ステージで、ステージを撮ってるけど、なんかもう途中から俺そいつだけを撮ってるから。そいつの横顔を撮ってる。途中から。ですね、お便りはあの DM ですね、主に。あった、あった、あった。めっちゃ思い出した。めっちゃ思い出したわ。俺なんかね、知らん人と喧嘩したことあるわ、ライブで。お前ライブでも喧嘩すんのかよ。いや違う違う、タルカス、これタルカスだな、俺も。タルカスの時、なんか俺の前にいたなんかおっさんと、そう、俺の前にはおっさんとそのなんか娘さん2人ぐらいがいて、で、なんかその、まあ、録音、録画禁止だったけど、なんか録画してずっとお父さんがね、撮ってるわけよ。うん、で、まあ、なんかその胸の位置とかで隠して、なんか隠れながらコソコソやるんじゃなくて、なんか思いっきり手を上に上げて録画してるわけよ。うん、
やっぱ買い、だし、俺の目の前だから、それが邪魔で俺は見えないわけ。しかも、プラスでなんかその悪いことをやって見えないから、なんか写真撮ってるならまだね。で、しかも動画だとさ、ずっと撮りたいから、なんかずっとカメラ上に上げとくじゃん。っていう意味で、多分本、あの、セカワも、録画はやめようって言ってるんだと思うけど、ずっとね、カメラ構えて邪魔だし。はい。まあ、新しいのが、っていうのもあるだろうけど、で、俺、それがすげえムカついて、マジでずっと撮ってるから。うん、で、タルカスって、その15分休憩あるじゃん。うん。で、俺、その時に、その人に言ったのね。うん。いや、なんか、すいません、これで、あの、なんか、ライブ、あの、録音禁止ですし、ちょっとずっと、あの、見えないんで、やめてもらっていいですかって言ったら、なんか、無視されて、あの、ライブ中に話してとかじゃなくて、だって休憩中にそんなね、静かなとこで話してるから、で、言ったのはちゃんと、まあ無視されたけど、ああ、まあじゃあこれでやめてくれるかなって言ったら、なんか後半もちゃんと録画すんの。手を挙げて。で、サイドに子供がね、お子さん二人いるのにさ。で、なんか、録画してるから、もう俺も途中でなんかもうめっちゃイラッときちゃって、だから曲と曲の感想とかでなんか撮ってる時になんかなんだこいつマジクソ野郎かよみたいななんかこんなんして楽しいかみたいなのを録画に声入れてやろうと思って、うん、でなんかそうやってめっちゃ言っててでもやめないからまた2回目言ったのねなんかちょっとあのすいませんさっきも言ったんですけどダメですって、うん、そしたらなんかねあの振り返って俺の胸ぐらを掴んできたわけよそうで、お前、表出ろって言われたの。うん。でも、ライブ中だしな、みたいな。うん。あ、いいっすよ、つって、終わったら一緒に外行きましょうよ、つって。うん。言ったんだけど、で、終わったらなんか、どこそこね、帰っちゃって。うん。でも、俺はなんかもうその人も撮ったし、石板も、言ってるから、うんなんか一応スタッフさんにね、ここの俺の前の席のここの何番のここに、あの、いた人がずっと終始取って、なんか胸ぐらとか掴まれたりしてって言って、うん、で、なんかそういう情報が向こうで開示できるんだったら、俺にじゃなくて、俺に開示はいらないから、なんかそっちのシステムで、なんか今後除外するようにしてくれって頼んだ。なるほど。っていうのがあって、でもマジで胸ぐら掴まれてなんか、めっちゃなんか下巻かれてさ、子供いるのにさ、うん、お子さんの前でやめましょうよ、みたいなさ。そう、ね、俺普通に、そう。確かにそういうことで、まあ、そっちに意識を取られちゃってライブが楽しめないっていうのは良くないと思うし、まあ、それがじゃあ、味噌サイドの話ってことね。そう。それが味噌の視点から見た、そのエピソードってことね。そう。じゃあ次おっさんの目からおっさんの視点から見たこの話お前かおっさんサリーです。おじさんにはね実は3人目の子供がいたんだよ。3人目の子供がいたんだけど、うん、その子が本当に重い病気で、うんうん、すごいセカオが好きで、うん、なんならその子が好きだからお父さんも俺もおっさんも好きになったと。うん、でも、うん、すごく本当に病気が重すぎてもういつあの亡くなってもおかしくないっていう状態まで来ちゃって、うん、その時に、うん、あの子供がね、うん、パパは僕最後にタルカスのライブを見たいって言ったのよ。うん、そしたらお父さんが、うん、分かった俺に任せろって言って、うんうん、あのライブに行ったわけ。うん、もう本当にあと命がわずかな子供のためにせめてね DVD も多分まだ出ないから、うん、あのおっさんはこれを相手に最後見せてやるんだと思って、うん、カメラを向けてた、うん、そしたら、うん、あのねおみそがそう言ったから、はい、お父さんは、うんまあ、本当に悪いことは分かってる悪いことは分かってるけど、うん、でも子供に見せてあげたいっていうこのやっぱ正義と悪の葛藤があった結果うん、まあねちょっと感情的になってしまって、うん、あのミスを思わずグッてやってしまったと、うん、でライブ終わった後に冷静になって、うん、あのお父さんはやっぱり俺は悪いことしてたしあの子にも本当に申し訳ないことしたなって、うん、泣きながら帰ったんだよ。
その夜は後にね、竜也と呼ばれてね、誰にだよ、どんな争いも竜也と呼ばれて、お前が一人で言ってるだけだろ、おじさんも泣いてたし、みそもね、帰り、今日のライブ楽しめなかったな、ちゃんとって、やっぱしくしく泣いてたわけよ。おっさんもみそはもうどっちも泣いてたわけ。後に、この夜はね、デューヤって呼ばれて、どんな争いも、一度休戦して、なんかこう、お祭りしようっていう、そういう日になったわけよ、あの日は。これがタルカスです、皆さん。これがタルカスというライブなんですよ。みそさんの返事がウシガエルの鳴き声に聞こえてきました。お前それはあかんやろ。あかんやろ。うん。そう、これ物事の視線ね、視線をね、いろんな角度から見ると、実は意外なね、ことが分かっていっていう、そういうことを伝えたかったっていうのがタルカさんですよ。そんなタルカさんがですね。それでもクソ親父だな。いやもう 100% を 100% そういう人が悪い、100% 悪い、100% 悪い、マジで。俺もなんか、うわー、でもあの時楽しかったな、ちょっとなんかアドレナリン出て、なんかタルカスが楽しかった。興奮してんじゃねえかよ。いやだっていきなり胸ぐらつかまれることなくない？なんかそうだね。だし別になんか俺もね、ある程度身長あるから、なんか俺よりちっちゃかったし、全然なんかちっちゃい、なんかちっちゃいおっさんがなんか俺の胸ぐら掴んで来ようが、なんか別に怖くないし。ほらやっぱそうじゃん。ほらやっぱ自分より背が低い人は、やっぱそんなね、怖くないんだよ。いやいや、怖くないと弱そうに見えるは違うよ。いや、わかった、ワンチャン勝てると思ったわけでしょ。いやいや、争いをしようとしたわけじゃないけど、なんか脅して、いや違う、向こうは脅すつもりで来てるじゃん、ほら表出ろほら。そうそうだね。でも一口も怖くなかったよっつって。そうね、おっちゃん大丈夫って言って、おっちゃんも本当やっぱね、優しい人なんだよ。やっぱ一緒に外で行くかっつって、出るとこ出てもいいっすよっつって俺。おっちゃんも多分ね、この女子どもとしたくないんだっていう思いがあったんじゃないかなと。それがタルカスです。客先でもタルカスしないでください。本当だね。本当にね、ダメだよ。本当に。ルールは守んなきゃ。しかも子供がいるんだったらなおさらだよ。うん。殴り合いにならなくてよかった。ああ、でもなんか携帯吹っ飛ばせばよかったね。でも普通に。なんか一個面白い動画でさ。YouTube に上がってるほのもりかどっかのなんか RPG でさ、あ、あるね、そなんか携帯途中で吹っ飛ばされましたみたいな。吹っ飛ぶ絵がちゃんと入ってるのが面白いね。ありますね、はい。そうなんだ、手出したら負けなんだよ本当に。うん、負けだね。はい、皆さんも気をつけましょう。いかがでした、〇〇の話シリーズ。これ次回もやりましょう。まだまだね、思い返せばこうやってあると思うんで、いろいろと思い返せばあるよ。フリーライブ編とかあるもん、多分。そう、いろいろあると思うし、リスナーの人にもなんかこういうなんか面白いエピソードがありましたっていうのがあれば、お便りでね、送っていただければ紹介したいと思うので、はい、始めたいなと思います。はい、